の間コメントでトピックの勉強法についてスギ対策はどうしていますかという質問をいただきました。スギ対策は私はこちらの本を活用しています。前回の試験の時もこちらで勉強しました。前回スギ対策はこの本でギリギリで勉強して一冊全部は終わらなかったんですけど、この本途中までやるだけでも点数が取れたので、こちらやってみてよかったです。あとはスギ対策専用の参考書ではないのですが、こちらの本もとても良かったです。